ただきましょう。本作にて主演を務められましたキム・ゴウンさん、ロ・サンヒョンさん、そして本作の監督でありますイオニ監督です。どうぞ拍手でお迎えください。映画の監督、キャストの皆様です。今日はよろしくお願いいたします。皆様ようこそ日本にお越しくださいました。일본에 오신 걸 환영합니다。今日はお三方にお会いすることを、そして映画を見ることを楽しみになさっていたファンの皆さんがこんなに集まっておいでです。皆さん会いたかったですね。では日本のファンの皆様にまずは一言ずつご挨拶をいただきたいと思います。まずは他人の目を気にせず自由奔放に生きる慈悲を演じられましたキム・ゴンさん、よろしくお願いします。네, 안녕하세요. 작년에 이어서 올해도 저의 영화를 여러분들께 소개시켜 줄 수 있어서 굉장히 영광스럽게 생각하고 귀한 발걸음 너무 감사하게 생각하고 또 오늘 이 시간 잘 즐기면서 같이 함께 재밌게 보내봐요. こんばんは。去年に続いて今年も私が出演した作品を紹介することができて光栄に思っています。貴重な時間を割いてここまで来てくださってどうもありがとうございます。今日はこの時間皆さんと一緒に楽しみたいと思っています。ありがとうございます。続きまして秘密を抱え孤独に生きるフンス役を演じられましたノ・サンヒョンさん、よろしくお願いします。こんばんは。はじめまして。흥수役の노 상현です。お会いできて嬉しいです。ありがとうございます。さあ続きまして本作の監督を務められましたイオニ監督、よろしくお願いします。 네, 이렇게 많은 분이 저희의 영화를 보러 와주셔서 정말 새삼스럽게 이렇게 좀 떨리고 설레고 정말 영화 재밌게 보시고 저희 이렇게 아름다운 배우들 제가 무척 자랑스럽게 저희 영화에 잘 담았으니 영화 재밌게 봐주시고 소금 많이 내주세요. 감사합니다. このように大勢の皆様に映画を見ていただけることになって今改めて本当に緊張していますしとてもワクワクもしています。本当に素晴らしい美しい誇らしい俳優さんをこの映画ではじっくりと鑑賞することができますので、ぜひ皆さんには映画を堪能していただいて、また口コミもたくさん広めていただけたら嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは短い時間ではございますがお話を伺っていきたいと思います。まずは主演のお二人にお伺いします。お二人とも本当に幅広い作品で幅広いお役を届けてくださいますが、今回の作品への出演を決めるときにどんな思いでしたか？出演を決める時の決め手なども含めてお伺いしたいと思います。まずキム・ゴンさんお願いします。 네, 저는 처음에 이제 대본을 그 앉은 자리에서 굉장히 빠른 시간에 걸쳐서, 그러니까 금방 후루룩 대본을 읽어 내려갔어요. 그래서 이렇게 재미있는 작품이 빨리 제작이 됐으면 좋겠다라는 마음이 굉장히 컸던 것 같습니다. 私は初めに台本を読んだ時にもうその場に座ったまま本当に短い時間で早くもうさっと全て読んでしまったんですね。そしてこんなに楽しい面白い作品があるのであればぜひ早く作られてほしいというそんな気持ちが強かったです。台本読まれたのはどれくらい前のことだったんですか？ 촬영이 들어가기 한 2년 반 전에 撮影に入る約2年半くらい前です。 네, 그러니까 이 영화가 제작이 되기까지 꽤 좀 시간이 걸렸고
우여곡절이 좀 있었고 그래서 그만큼 저희한테는 굉장히 소중하고 간절한 그런 작품입니다. この作品は制作されるまでそれくらいたくさんの時間がかかってそして紆余曲折もありました。それほどこの作品というのは私たちにとってとても大切で貴重な作品です。本当に丁寧に作られた作品なんですね。続きましてノサンヒョンさんお願いいたします。 네, 저도 시나리오를 우선 너무 재미있게 읽었고요. 그리고 여기 계신 두 분을 믿고 두 분이 함께 하신다는 이제 소식을 먼저 들었기 때문에 그것이 또 출연하는데 결정적인 어떤 요인이 아니었나 생각합니다. 私もやはりシナリオを読んだ時に本当に面白いシナリオだなと思いながら読むことができました。そしてこちらにいらっしゃる2人を信じていたんですね。この2人が一緒にこの映画を作るというふうなお話は聞いていましたので、この2人と一緒にお仕事ができるというのも僕の出演の決め手となりました。ありがとうございます。続きましてお三方にお伺いします。この作品は主人公2人の20歳からの13年間描いていますが、お三方ご自身はそれぞれどんな20代を過ごされましたか？まずはキム・ゴンさん。 저의 20대는 일단 학교를 다닐 때는 굉장히 성실하게 모범적으로 열심히 했던 학생이었고요. 그러고 22살에 이제 데뷔를 하게 돼서 그 이후에는 여러분들께서 많이 보셨던 모습처럼 열심히 일을 했습니다. 私の20代はまず一生懸命大学に通っていました。誠実に大学に通ってそして模範的な学生として頑張っていたんですね。でその後22歳でデビューしてからは皆さんにも見ていただいた作品にも出演したようなそんな姿をお見せできるように頑張っていました。大学に通われてた20歳の頃と是非を比べていかがですか？ 제이만큼 잘 놀지 못해서 그 부분이 조금 아쉽기는 합니다. 私はぜひほどはたくさん遊べなかったのでその点が残念に思います。じゃあ疑似体験されたようなところもあったんですね。この映画で。 네네. 대리만족을 굉장히 크게 느꼈고요. 그래서 아직 보시기 전이겠지만 굉장히 많은 클럽 장면들이 나오는데요. 정말 신나게 흔들어 제꼈습니다. 네. はい、代理満足とでも言いましょうか。皆さんご覧になる前だと思うんですけれども、この作品の中にはたくさんのクラブのシーンが出てくるんですね。でその中ではもう盛り上がってワイワイ騒いで遊びまくってます。 ぜひご注目いただければと思います。続きましてノサンヒョンさん、どんな20代でしたか？ 저는 상대적으로 조금 더 다양한 경험을 하면서 살지 않았나. 저도 대학을 마치고 그 중간중간에 잠시 나와서 일을 시작하기도 했고 모델 일이나 연기 그리고 또 군대도 다녀왔고요. 하면서 조금 더 다양한 좀 재미있고 우여곡절 많은 뭔가 그런 삶을 살지 않았나 생각합니다. 私の場合には相対的に多様なさまざまな経験ができたと思います。大学を終えてからその途中でまたお仕事も始めましたし、モデルの仕事や演技もしていました。そしてまた軍隊にも行ってきたんですね。そんな風にも多様な経験をしながら楽しく紆余曲折のある人生を過ごしていました。何かフンスを演じられるにあたってご自身の20代がこう影響したといいますか、思い出されるようなことはありましたか？ 정확히 어떤 경험이 떠오르진 않는데요. 비슷하게 저 또한 다양한 혼란이 있었던 적이 있죠. 네, 그 미국에서 오래 살면서 이제 뭐 정체성에 관한 어떤 그런 혼란이 왔을 때도 있었고요.
덕분에 또 흥수의 혼란을 뭔가 조금 더 조금이나마 이해할 수 있었던 것 같습니다. 正確にはどういった経験ということはなかなか挙げられないんですけれども、私自身も似たようなその混乱を抱えていたことがありました。というのはアメリカに長い間住んでいまして、その中でアイデンティティについて混乱したといいますか悩んだりしたこともありましたし、でもそういった経験のおかげでフンスのその混乱ぶりというのも少し理解できたような気がします。本当にお二人のお芝居を超えたリアルな感情が映っていたように感じましたが、監督はどんな時間を過ごされたんでしょうか。 저는 즐거우려고 노력도 많이 했었지만 사실 좀 실패를 계속 두려워하면서 그 시간을 보냈던 것 같아서 이 영화를 통해서 제이와 흥수를 통해서 저의 그 20대의 아쉬움을 좀 채워보려는 그런 욕심도 포함해서 이 영화를 만들게 됐습니다. 私は20代の時には楽しもうと随分努力はしていたんですけれども、失敗することを恐れながらその時間を過ごしていたような気がします。ですのでこの作品を通じて、そして慈悲と紛争を通じて心残りだった自分の20代をもう一度取り戻そうとするようなそんな意欲も含めてこの映画を作ったんではないかと思います。そんな監督から見てこの劇中の2人の関係性はどんな風に映りましたか。それをどういう風に映像にしようと思われたんでしょうか。 서로를 가장 잘 이해하는 듯 보이지만 결국은 그 서로를 통해서 본인을 알게 되는 그런 관계라고 생각하거든요. 그게 서로에게 가장 긍정적인 그런 관계일 수 있는 게 아닌가라고 생각했습니다. お互いをよく理解している関係のようにも見えますが、でもよく見るとお互いを通じて自分自身を知るそんな関係だったと思うんですね。それがまさに重要な意味を持つ関係だったんではないかと思います。ありがとうございます。肯定的な関係の姿だったんではないかと思います。ありがとうございます。ではまたお三方にご質問します。本当に最初のシーンからずっと素晴らしい素敵なシーンのオンパレードだと感じました。お三方にとってお気に入りのシーン、演じていて撮影していて印象的だったシーンを一つ挙げるとするならどこでしょうか。教えてください。じゃあまずキムゴンさんお願いします。 저희 영화는 두 친구의 우정이 13년간 정도의 이야기를 담고 있거든요. 그래서 사실은 마지막에 제이와 흥수의 그런 마지막 장면이 스포니까 말을 못하겠네요. 마지막쯤에 나오는 장면이 있어요. 그 장면에서 이 영화를 보길 참 잘했다라는 생각이 드실 것 같습니다. この映画の中には私たち2人の13年間の友情が描かれているんですね。で実は最後のあたりのシーンなんですけれども、最後にジェヒとフンスが登場するシーンがあるんですけれども、これはネタバレになってしまうので詳しいことは言えないんですが、そのシーンを見ていただければこの映画を見てよかったなと思っていただけると思います。思いました。はい。西郷さんいかがでしょうか。 저는 저희가 또 찐친인 만큼 여러 번 다투기도 하는데요. 중반부쯤에 이제 저희가 또 굉장히 격렬하게 싸움을 하는 씬이 있습니다. 그 씬이 좀 많이 생각이 나는 것 같고 좀 인상적으로 남아 있는 것 같습니다. 그 둘의 저희 관계를 좀 잘 설명해 주는 씬이기도 하기 때문에. はい、私たちは大親友の間柄という設定で登場しているんですけれども、大親友だからこそ何度か衝突もあったんですね。で中盤あたりで激しく喧嘩をするシーンがあります。そのシーンを今でも思い出しますし、とても印象に残っています。そのシーンというのは2人の関係性をうまく表現してくれているシーンだと思うからです。 私もそう思います本当に早く共有したいですそして監督いかがでしょう。 저는 영화를 보시기 전이니까 한 가지 이제
그 마지막 씬이 지나서 마지막에 마지막이 있습니다. 그 부분에 조금만 끝났다라고 생각하셨을 때 조금만 더 기다려 주시면 정말 중요한 대화가 나오거든요. 그 대화를 놓치지 않아 주셨으면 좋겠습니다. 私は皆さんまだ映画をご覧いただく前ですので、詳しくお伝えできないんですけれども、最後のエンディングのシーンが終わった後にそのエンディングのそのまたエンディングが控えているんですね。ですので映画が終わった時にはもうこれが最後だと思わずに少しだけ待っていただくとその後にとても重要なセリフが出てきますのでどうぞお見逃しないようにご覧いただければと思います。ありがとうございます。本当に映画始まって最初のシーンから一番最後のカットまで本当に最高なので皆さん楽しんでいかれてください。すいません、ファンです。ではまだまだお話をお伺いしたいところなんですが、残念ながらお別れのお時間が近づいてまいりました。最後に皆さんから日本のファンの皆さんに向けてご挨拶をお願いいたします。まずは岩見監督お願いいたします。 정말 이 영화를 어떻게 봐주실지 어떻게 또 본인의 삶과 연결시켜 주실지 너무 기대가 됩니다. 영화 재밌게 봐주세요. 皆さんにこの映画をどんな風に見ていただけるのか、またご自身の人生とどんな風につなげて見ていただけるのかとても楽しみです。どうか映画を楽しんでご覧ください。ありがとうございます。続きましてのサンヒョンさんお願いいたします。ごめんなさい。ちょっとごめんなさい。すいません。今日はお越しいただきありがとうございます。映画楽しんでください。そして心が温かくなる一日になったら嬉しいです。ありがとうございます。お待たせしました。キムゴンさんお願いします。 네, 이렇게 정말 여러분들 찾아뵐 수 있어서 진짜 진심으로 너무너무 기뻐요. 그래서 영화를 물론 다 좋게 봐주셨으면 좋겠지만 그냥 여기 왔다는 것만으로도 큰 기쁨을 느끼고요. 여러분들께서 어떻게 봐주실지 굉장히 설레고 기대가 됩니다. 아무 생각 마시고 편안히 즐기다가 잘 돌아가셨으면 좋겠습니다. 감사합니다. こうして皆さんにお会いすることができて心から嬉しく思っています。映画はもちろん楽しんでご覧いただきたいんですけれども、ここに来てくださっただけでもこれは喜びだと思っていただけたら嬉しいです。そして皆さんがこの映画をどんな風に見てくださるのか、もうすでに今からワクワクしていますし期待もしています。ご覧になる時には他のことは考えずにもう肩の力を抜いて気楽な気持ちで見てお帰りになってくださったら嬉しいです。ありがとうございます。 お三方それぞれに素敵なメッセージをありがとうございました。ではまたセンターにお願いいたします。 ありがとうございます。そしてすみません、僭越ながら私も入れていただくことになっております。少しだけお時間いただきます。すいません。
がとうございます。それではこれにてラブインザビッグシティ舞台挨拶付きプレミア上映会終了とさせていただきます。キム・ゴンさん、ノサンヒョンさん、そしてユミ監督、本当にありがとうございました。皆さん拍手でお願いください。ありがとうございました。ありがとうございました。本当にお三方の温かいお人柄の詰まった時間でしたが、その温かさが本当にスクリーンにも映っているような映画になっております。この余韻とともに皆さん映画この後ご覧いただいて、そしてぜひ感想を SNS で、共有していただければと思います。そして明日17時からもお三方が映画の舞台挨拶登壇されますが、その様子が日活の YouTube チャンネルで中継されます。ぜひ公式 SNS をご覧いただいた上で、チェックしてみてください。私も見ます。そしてこの映画のパンフレットももうすでに発売されております。なんと台本が丸々そのまま載っていたりと、ものすごく充実した一冊ですので、皆さんぜひチェックされてみてください。それでは大変お待たせいたしました。これより本編の上映となります。本編は118分です。最後までごゆっくりとお楽しみください。本日の司会は上白石萌音でした。ありがとうございました。